You're listening to Shibuya Cross FM。 男エンタの夢の扉。さあ始まりました。皆さんこんばんは。男エンタの隼人と絆です。そしてアシスタントの辻ルイスです。いや始まりました。始まりましたね。今日からですね、毎月、第1金曜日と第3金曜日、の9時から、固定で、冠番組、することになりました。男エンタの夢の扉というタイトルでやらせていただきます。皆さんよろしくお願いします。お願いします。はい、ということで、男エンタの冠レギュラー番組ということで、ここまであれですよね、もう3回やられてるんですよね。いや、そうですね、やってきましたね。そうです。なんかこう、なんですか、ジャブ打ってきたみたいな。ジャブ程度来たよ ね。3回目のジャブに私もね、ちょっと打たせてもらってで、めでたく今日から、ね、冠番組ということで、そうですね、ついちゃんアシスタントに迎えての、そう、前回のラジオで私それ伝えられなかったんで、ラジオ中にアシスタントやりますみたいな。そうですね、そう、前回は、まあ、今日はだから新たにだからね、今日から男エンタさんとやらせていただくということで、今回の、冠ラジオの方はですね、夢に向かって頑張っている人を応援していくというテーマで、はい、そうですね、夢の扉タイトルもそのままなんですけど、もう扉を開くとね、夢に向かってこう進んでいくみたいな、なんかそういう、こう明るい番組っていうかね。さすがの語彙力。語彙力ない。すいません、でも言いたいことはあるんですけどね、はい、そう、私、はい、その男エンタ私は男エンタ所属とはまた違うんですけど、そうです、そうです。でも男エンタさんとのつながりで言ったら、はい、それこそその夢を叶えるなんちゃらっていう場所でね、そうで、ん、す、うん、って、はい、で、あのラジオ出たい人いませんかみたいな、そうですね、絆さんのツイートを見て私が DM を送り、はい、ラジオの件聞かせてくださいみたいな、うん、感じでそうそうそう、つながったご縁なので、そうです、そうです、そうなんです、そうそう、ボスが、うん、あの募集かけたところ多分3秒ぐらいで来た、一番早かった、本当ですか、うん、イエーイ、さすが、でもそのそのやる気の良さが、そうそうですね、うん、でも信頼度が高い人の募集はなるべく早く行かないと、うん、やっぱ人が集まってくるの分かってるんで、競争率あると思った、そうです、だからね、よかそのおかげでアシスタントやらせていただきます。いい、本当によろしくお願いします。これからよろしくお願いします。よろしくお願いします。ということでね、おのおの自己紹介、していきたいと思います。改めまして、男エンタの隼人です。よろしくお願いします。お願いします。私はですね、男エンタープライズという、この会社に所属しながら、日々ね、LINE ライブという配信アプリで、配信活動とかをしながら、このラジオのパーソナリティも務めさせていただきます。活動してるの本当に。活動 してます。活動していくの、してるのどっち、どんどんこれから もっとしていく。何に向かっていってるんですか。ハヤトが何者かよく分かってないんですよね。ハヤトが何者かよく分かってない。よく分かってない。だって、そうなんですよ。もともとその配信アプリを始めた時は、うん、僕地元関西なんですけど、うん、それすら私実は前回知ったんです。そうですよね。そうですよね。全然知らないですよ。データがないですよね。もともと営業マンやったんです。ね、はい。営業マン。その時にも配信をちょっとしてて、まあそのもう会社を辞めた時にご縁があって、はいはい、今のボス絆さんにね呼んでいただいて、一緒にやっていこうと。でまあ、気持ちとか目指しているものとか考えとかもみんな あったんで、いいなと思って、その時はこんなことになると思ってました。ラジオの MC 全然思ってないよ。思ってないよ。全然思ってないと思う。だって俺もだってこいつら何なんだってことは思ったからね。何なんだって。本当に最初はね、あ、そうですよね、分からないですもんね、うん、営業マンから、うん、そうなんです、そうなんです、うん、面白い出会いですね。で、ボスも、僕、はい、僕は男エンターの、絆と申します、はい、一応代表をやらせてもらってます。はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。もうなんか私たちは知る人ぞ知るぐらいの感じですけど、うん、僕ですか。そうそ う, ね、そうかな。ちなみにこの LINE ライブの話ちょっと広げてもいい、うん、いいよ。 LINE ライブ何年ぐらいやられてるんですか。 LINE ライブ3年半ぐらいじゃないの。そうですね。なんかめちゃめちゃ長いってわけでもないのか。3年半ぐらいだけど、
大体1年1000万ぐらい使ってんね。あ、私そんなに使ってもらったことない。これから使わせて違うか。すごい、でも基本的になんかね、なんかさ最近さ、ごめんね、恥じおっちゃって。あ、全然全然。俺さ、人が泣いてると泣けるんだよね。ああ。年だと思うんだけど、だからあの夢を真剣に追っかけてる人は、はい、見てて涙出てきちゃうんだよ。うんうん、そのエピソードがいっぱい持ってる。で、そういう人を心の底から応援したいっていうのが始まりだったのかな。もう多分だからこのラジオもそれきっかけみたいなところ。そうそう、だからね、あのね、まあ、LINE LIVE さんのイベントで優勝させてもらって、で、なんかそのラジオをやらせてもらって、そのラジオ関係の社長さんと知り合って、ちょっとできればみたいな、あ、だったらちょっと面白そうだからやってみるみたいな声かけてもらって、今回こういう風な実現して、で、まあみんなね、その LINE LIVE つながりの人はどうせ男エンタの事務所だけでまとまるんでしょみたいなこと言われたけど、違いますからね。そうですよ。誰に言ってるかわかんないけど違いますからね。はい、基本的にやっぱイベントっていうのがあるじゃない。イベントでなんかね、ごめんね、もうなんか優勝する人も決まってるし、いや本当そうね。だからね、夢を本当に追いかけてる若者が埋もれていくのが俺嫌なの。だからもう出たしバンバン来てって感じなの。そうですね。こんな器のでかい。いやいや本当にだからね、やっぱりこうゲストに来てもらったりして、自分でアピールしてもらって、あとは切り開いていくのはやっぱ自分自身だから、だから少なからずどういう提供ができるかわかんないけど、自分でアピールしていってよみたいな、そういう場所を提供できたらいいなと思いながら、でやっぱほらもうおじさんだから、そのまじまじと目が輝いてる若者が夢を語ってるのを見てるだけで、俺はすごい貴重な時間なわけよ。あ、こういう子がいるんだなとか、俺はもうだから大好きなんだよね、そういうのを応援するっていう。まあ、本来はそうあるべきなんですよね。本来そのなんていうんですか、イベント、まあ、誰が勝つって決まってるデッキレースとかそういうのなしで、本当にもう頑張ってる人が、進んでいってほしいっていうか、ね、本来はそうあるべきなんですけど、ね、俺はね、俺はそうと思う。それをまあですね、この番組でも叶えていきたいっていう思いもありますね。そうだね、そう、そういうに、そういうなんかそういうに深掘りしていかせてもらう、そうやって言ってもらいたい。辻ちゃんもじゃあ簡単にちょっと自己紹介だけ、はい、アシスタント務めさせていただきます。カタカナで辻ルイスと申します。よろしくお願いします。辻ルイス、中点が入ります。中点が入るんで6で。あ、そう。はい、私はですね、一応その男エンタさんとはまた別の芸能事務所を自分で経営しているんですけれども、 それもこうね、いろんなそのこの夢の扉に通ずるものがあるというか、夢を追いかけてる若者がまあ言うたらその悪徳な事務所さんだったりとかクライアントに潰されないように囲うためのというか守るための事務所を自分でやってまして、自分自身はグラビアタレントとして今ミスコン嵐を今年はしながら頑張っております。素晴らしい。縁あってね、アシスタントさせていただいて、よろしくお願いします。おいおいね、辻ちゃんのほら、辻ちゃんの会社の所属してるね、事務所の子たちもたまにこうアシスタント来てもらってね。そうですね、いつか私もこの辺に立ってみて、かわいいアシスタントはいっぱいいてもいいから、本当に面々をね。そうそうそう、うちすごい幅広いんで。まあもう、もう幅広い、もうグッ来てもらって、グッってね、困っちゃうけど。結構、20人ぐらい。16だと思います。最終で16、今多分。なるほど、すごいね。僕はほら辻ちゃんの年齢してます、非公開ですけど、素晴らしいよ。確かに本当に。でもね、でもね、やっぱね、光るもんがあるから、頑張ってもらいたい。これからもできる限り応援させてもらうんで、一緒にね、楽しみながらやっていこう。本当に楽しみます。頼みますよ、隼人君ね。いや、いいところでね、次のコーナー行ってみたいと思います。はい、フェリフェ振るの下手か。可愛いですね。いいですか。まあ勉強中ですから、皆さん許してあげてください。隼人さんの成長も楽しむラジオ。次のコーナーは、男エンタって何っていう、もうちょっと男エンタをね、男エンタープライズ、僕たちの会社とか活動を知っていってもらいたいと思いまして、ちょっとこれタイトルコールがっつりやっといた方がいいんじゃないですか。タイトルコールね。あ、そうですね。いきます、はい、男エンタって何。ほら、エコーつけてくれた。ありがとうございます。それっぽい。ありがとうございます。ちょっと僕たちがどういう、普段どういう活動をしているか、まあ、この番組以外にもね、皆
君たちは何なんだと、まあ、初めて聞いた方はね、うん、思っている方もいると思うんですけれども、うん、ちょっとざっくりですはありますけどね、うん、話していきたいと思います、うん、僕たちは、主にですけども配信サイト生配信サイトで、うん、企画集団と、呼ばれるほど企画集団と言われてるね、はい、呼ばれるほど、企画をね、やってみんなでこうゲームしたりとか、うん、リスナーさんを巻き込んで、うんうん、なんか企画を立てたりとかして、うんうん、そういうのをみんなでこう楽しんでいって盛り上げていってるっていう感じの、うんまあ、集団って言ったらですけど、そうですね、うん、はい、でまあ事務所には女の子とかもね在籍してまして、うんまあ、20名弱とかそうだ、ね、メンバーが、ねいます、うん、はい、もし気になる方がいましたら LINE ライブを、ね、インストールしていただけたら見れると思いますので、興味ある方は、ね、はい、興味ある方はぜひ、気になる方はねラジオで聞きました。でもなんかその、ね、私も一応芸能事務所になったんで、うん、LINE ライブさんも契約もしてるんですけど、うん、そのオーガナイザーでも漢字の漢の男に、うん、カタカナでエンタって、うん、男エンタって書かれるじゃないですか皆さん、はい、自己紹介、はい、めちゃめちゃなんか珍しいですよね、なんかどこもおしゃれな英字じゃないですか、うん、オーガナイザーさん、はいはい、私初めて見た時なんかYouTuber の集団なんやと思ってましたもん、うん、辻ちゃん、そこはね、やっぱね、我々素人なんでこれがね、ネームバリューできたら多分変わると思う。いや、いいことだと思います。形がね、めちゃめちゃいいと思います、うん、でも覚えやすいっていう、覚えやすいです、本当に。だから、男、最初何人かがやっぱりその最初ね、5人ぐらいしかいなかったんじゃない。そうです、多分私、その5人ぐらいですもん、知っている人、うんうん、でも増えていってるところで、うんうん、みんなお名前に書かれるじゃないですか、はい、そうですね、あれはもうだって自由にしてるから、うん、つけてるおかげで、うん、なんかちょっと安心感あるというか、あ、しかも自己紹介めっちゃしてくれるんですよ、うん、なんか辻さんって以前出てましたよね、はいはい、1回私企画出させてもらってるんですよ、はいはいはい、覚えてます、絵描くやつ、あれめちゃめちゃ面白かったんです、あのコラボのやつ、コラボのやつ、リレーとかもやったね、私コラボ配信ほとんどやってなくて実は、多分なんなら唯一な気がします、自分の事務所以外のことやったの初めてで、あ、そう、嬉しいじゃない、嬉しい、ね、嬉しい、僕似顔絵描かせていただきました、いいから君そういうのは信頼度高いですよね。ごめんなさいね、隼人君はね、辻ちゃんのファンなんですよ。いや、いいことですよ、ね、本当に、元から、元はそこから元々ね、はい、入ったという形で、うん、でもそれでこのつながりになってるんだから、いい営業マンですよね。いや、本当に営業マンですよいい営業マンですよ、ありがたく思えよ、俺のことを、本当にありがとうございます。ありがとうございます。そこはまあ普通に流すよお前。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございますじゃないですよ、ね。ありがとうございますじゃねえだろうよ。なんかでも有名な何社さんか知ってるけど、うん、こんななんかこう家族感というか、うん、ファミリーっぽくやってるとこはないなっていうのもすごい思う。まあみんなでもね、ファミリー感っぽくやってるの俺大嫌いだから。うん、そうなんですか。俺嫌い。うん、嘘、めちゃ、あ、でもなんかそのなんていうの。ただね、そういうの見えるんじゃないの。うちうちじゃないですよね。うん、そのだって私別に。所属じゃないけどバーベキュー一度、うん、だからちょファミリー感を出すのが嫌いだから、はいはいはい、だから違うなんかいろんなところの頑張ってる人をゲストに呼ぶし、ただそういうに見えちゃうんじゃないの、いやなんか、いやファミリー感はいいと思うんですよ、身内感っていうのとまたちょっと違って、あ、なるほどね、そのなんか、うん、まあ、会社というか、うん、だから言うたらまあ会社でもあるわけじゃないですか、うん、そのまた別としてですね、お昼は会社としてやってっていう、うん、まあ、ところで、なんだろう、イベントってさ、なんかの投げ銭みたいなとこあるからさ、うんうんうん、そうなるとやっぱ事務所の子を応援したりとかはあるけどね、それはしょうがないと思う、うん、なんかでもそこじゃないですよね、うん、配信だけじゃないところで結構交流があるじゃないですか、ありますね、なんかその私以前所属してたとことかだと、うん、その配信をやりなさい、月何時間やりなさい、うん、以上ですよ、もう関わり合い、業務的なね、そうです、業務的な関わりしかない、言いますよ、言います、女性には何にも言わない、あ、でもそれはあえて男性にもイベント出なさいって一回も言ったことない、いや、そこ言う、多分配信すごいしやすいと思います、ただたまにちょっと言う、うん、何してんのってやる気なくなっちゃったみたいな、あ、でもそれは大切です、ケアはね、うん、で、そういうのを言ったりする、でも全然、うん、私だけどイベント出たりしなさいとかは言わない、最初配信始めた時、まあLINE ライブが初だったんで、右も左も分かんないじゃないですか、うん、で、やれやれ言われてやってたし、
出ろって言われたから出たみたいな感じだったんですけど、だから多分それを知らないから多分自分たち の, その事務所がどれだけいいか、うん、過ごしやすいか分かんないと思うんですよ。例え話で言うとうちに所属してるあのミサシちゃんっているんだけどね、はいはいはい、LINE ライブ全くやってないの、はいはいはい、けど占いが本職 で,、はいはいはい、で横浜の方で占いとかやってるんだけど、だけど配信をやらないから事務所辞めるっていう風な話をした時に、はいはいはい、あまあまあそれでもいいけどでもどういう風にやっていった方がいいんじゃないのっていう話をして、うんうんうん、だから例えばじゃあ男エンタとして支店じゃないけど横浜にどっか店借りて占いをやってみたらとか、かっこいい、で そういう話をしてる。で実的ですよね、その配信アプリの中の業務の事務所というよりは、うん、だその人の活動を支援するなんか集団みたいなイメージ、うん、だって俺正直言うとさ、うん、なんか他のなんかオーガナイザーの事務所とかはなんかあの個人の夢を使って金儲けしてんじゃないのって俺思っちゃうからさはっきり言っちゃうけど、うん、いやいやそうですよ、だから俺それできないから、うんうん、何がしたいのって聞けば自分で店持ちたいとか、うんうんうん、だったらさこういう時期にいいとこがあったら、はいはい、やっちゃいないよとか。いやだからすごい、うん、私だからそれで騙されてきた人としては、うん、そう私はそれで完全に金儲けされてた側の人間だったので以前、うん、そこからするとやっぱりすごい魅力的だなって感じる、うん、あと自分がやってる事務所もそこに通じるものがあるんで、うん、やっぱりいいなっていうのはあります。じゃあ違う、ほらやっぱさ 何事もビジネスってやっぱあるから、うんうん、だけどなんか人の夢を使ってなんかビジネスにしちゃうのはちょっとなっていうあれがあったからさ、うん、だそういう偏見な目はある、うんうんうん、イベントとか見ると、うんうん、でなんかいつもなんか言う、そうだってさあの優勝とかするけど、はいはいはい、実際になんかツイッターとか俺見るじゃん、はい、だから優勝してなんか何百万とかも飛んで優勝してても、はい、ツイッターとか見て500人とかしかいないの。あで著名な人はさ、はい、やっぱ10万人とかいるわけよ、うん、いますいます。でちょっとあのこことパッてこうつぶやくと、はい、やっぱリツイートとかいいねとか500とかパッていっちゃうわけよ、はい、でそんだけ需要があるわけよ、はい、だそうなんかイベントで優勝したって需要がないわけよ、うん、だから言っちゃう、全部言っちゃう、ちょっと切り開くのは自分だからね、うん、どういうふうに夢を叶えていくのはやっぱ自分自身じゃん、うん、だからなんかそういうなんか LINE ライブの一括りで収まってもらいたくないよね、はい、一生懸命頑張ってる人いっぱいいるからさ、うん、LINE ライブの中から飛び出してほしいとか、さっきの話じゃないけど、うん、どんどんなんか跳ねてもらいたい、視野をこうなつのドカーンと見てね、うんうん、こうじゃなくて、はい、うん、配信だけでとどまっちゃってること結構いますからね。そうそうそう、いっぱいいるからさ、うん、まあ、悪い言い方かもしれないですけど LINE ライブを踏み台にして、うん、まあ、そうそうそう、飛び越えていってほしいっていうことですよね。もちろんね、あれはあれでそのいろんなチャンスがつかめる、うん、そうそう、もちろんいい機会であって、ただそこだけでね、うん、やるんじゃなくてっていうところで、ね、だから今実際がそうよ、俺らのこの、はい、そうですそうです、 LINE ライブで優勝させてもらって、はい、踏み台にして、あ自分たちのラジオができてます、今ね、すごい、そういうこと利用させてもらったっていうことですよね。それでいいと思いますよ、はい、うん、でそれでゲットしたこの男エンタがお届けする番組、うん、はい、どんな感じにやっていくっていうビジョンはもう決まってるんですか。もうね、やっぱね決まってますよね、はい、人がねやっぱ喜ぶことをするのが、まあ、嫌いじゃないんで、うんうん、まあ、ステッカー作ってみたり、うんうん、やっぱりこうプレゼン企画してみたり、うんうん、ちょっとねこう生電話をしながら、うん、ね、はいはいはい、あのね、人がやってないことをやりながら進めていきたいのが、うんうん、ね、だからどこまで OK でどこまでダメだっていうのは勉強しながらちょっとやっていきたいですよね、はい、面白おかしく人がやってないことをやるのが好きなんで、はい、うん、絆さんは毎回出演されるんですか。出演したくないですね、正直ね正直ごめんね、あの正直に、はいはいはい、僕ね、あの前に出たくないんですよ若者にお願いしますって言うんですけど、もう隼人くんね、はい、会話がね、ちょっと隼人頼むぞって言った隼人さん、ちょっとなんか犬系のことありますよね犬っぽい、なんかお願いしますよって中堅だからいつもはこう、お願いしますって言って、そうそうそう、まあ、あの育たないとダメなんですけど、そうそうそう、まあね、うちのね、太郎くんっているんだけど、うん、太郎は頼むぞって言うと、はい、あ、なんかイメージあります、うん、太郎さん、はいはいはい、隼人は、もうなんか頼むぞって言うとちょっと待って、心配性すぎて、本当ワンちゃんですよ。こうなったらこうなるとか、ね、なんかね、そういうことを考えちゃう。太郎さんもね、お会いしたいな、ね、うん、聞く合ってないですね。まあね、そんなこんなんで、うん、まあ、あのみんなね、夢をこう追いかける人の話も聞きたいし、はい、そうですね、やっぱね、それプラス見てくれてる人たちになんかそう、なんかステッカーをプレゼントしたりとか、うん、まあまあ、いろんなことしてみたいっていうの、うんうん、まあ、ほら始まりだからさ、
やっぱりあの隼人も、ね、始まりだろうし、はいはい、どういうことをしていきたいっていう、まあね、夢を追いかける人たちを応援したい、うん、そうですね、うん、それが全てかな。もうね、事務所の方針とね、事務所の方針とぴったり進んでっていう、うん、で、そうそう、この番組にゲストとしてその夢を追いかけてる人っていうのを、うん、ま、毎放送回こう招待っていうかね、うん、出たいっていう方に出ていただいてこうアピールしていただいたりとか、これもしじゃ例えば今見てて、そうそう、出てみたいとかいう人いたら、はい、全然来て、ね、誰に DM とかでいいんですか？うん、全然、もう男エンタって辻ちゃんとかでもいいだろうし、全然、うん、そうですね、この番組の紹介ページにもね、そうそう、僕たち あのツイッターとかインスタとかだってさ、あの簡単に言ってさ、はい、辻ちゃんもね、うん、はい、あの全く知らない人がさ、うん、生き生きして夢語ってて、はい、こうかって聞ける、俺多分ね、前かがみなの。ああ、わかります、うん、聞きたいことたくさん出てきますよ、ね、でしょ、うん、だってやっぱり夢があるから夢を聞けるじゃん、うん、はいはいはい、で夢があるから夢を聞けるでしょ、はい、夢がない人は人の夢聞いたってこうもうつまんないわけ、はい、俺やっぱ俺にも夢あるし、はいはいはい、夢はやっぱいくつになっても夢を持った方がいいでしょ、かっこいい、うん、それが一番でしょ、若々しくいるためにもね、そうそうそう、はい、まあそんな感じでやっていきたいなと思ってますで今日はでもこの後、うん、初回ということで、うんうん、来ていただくゲストさんもおられるんですけれども、そうそうそう、ね、この番組のスポンサーでもある、はい、佐々木耕也さん、スペシャルゲスト、はい、今日はね来てるんですよ、来てますね、ただねちょっとねエピソード話先に言っちゃいますか、今日さ、はい、今日一緒に実は一緒に来たんだけどね、はいはい、車でね、はいはい、今日さ時計さ700万の時計してきたのね、キラキラ、そう、700万円のもうキラキラよ、キラキラで何時か分かる、そうそうそう、ね、でさちょっとさ軽くさ一つエピソード話し、はい、この間さ東京駅で、はい、東京駅に中尾っていうご飯屋さんがあって、はい、で車を横付けして、はい、その佐々木さんの BM を、はい、飛んでなんか普通にお腹空いてから2人パッと入ったの、はい、でなんかちょっと手がなんかちょっとあれじゃない、嫌だったんじゃない、時計を取って700万、ね、時計を取って置いて、はい、で注文して、はい、だけどなんかこう気になるわけよ外が、はいはい、もうやっぱね、あ、車止めてるね、9時10時ぐらいで、はい、こうなんか張り紙してる人もいるし、うん、中金切らんねえかなみたいな、はい、で俺が社長中金大丈夫かな、あ、じゃあ一応なんかそのお金を払って貼っとく紙があるの、あります、でそれで2人で出て行ったの、はいはい、社長待ってて俺が行ってくればいいのに、はい、社長ちょっと行かないとまずいっしょっつって、はい、そうだねっつって、はい、2人で表出て行ってお金買ってシールやって、はい、ピタッと貼って、はい、で中を戻ったら普通に、はい、700万の時むき出しに置いてあった、置きっぱなしだったんですね、すごい、社長時計置きっぱなしじゃんっつったら無防備すぎますよ、置きっぱなしじゃんっつったら何歳かしてる、はい、おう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 あったかは良かったんですけどね、あの方はね、ちょっとね、すごい、本当にね、でかい、器が本当にでかい、器とかじゃないから、でも、ね、中尾って食券先に買って注文するシステムですもんね、食券買って頼んで、そうそうそう、座って、時計を外して、ちょっと車やばくねみたいな、で、一緒に行っちゃうから、これがだってまだ会計前のレストランとかだったら、なんとなく分かるんですよ、人質というか、おいあれ、ちょっと東京駅だから、何もなかったと思う、すごいですね。危なかったですね、これ俺の生まれた町だったらもうなくなってると思う、どことは言わないか、言わない、言ったら怒るでしょ、言ったら怒るでしょ、俺が生まれた町知ってる人だけしか、あ、分かるんですけど、分かる、そうそう、まあまあそう、危ないですよね、そうそう、あの町は、そうね、そんなね、社長にね一緒に来てもらってね、まあ、そんなようなエピソードだったんです、付き合いはどれくらいの、俺ね、付き合いもうね、もう十何年の友達なんで、そう、長いし、もうなんかもういろんななんかのあれもやりますよね、いろんなとこも一緒に行くし、やっぱなんか企画とかもね、いろんな企画もね、やっぱ裏方でなんか応援してくれて、すごくこの番組やりたいって言ったら一つ返事でそっか頑張んなっつって、かっこいい、そう、そんな感じの社長で、なんかね、俺的にはなんかお兄ちゃんみたいな感じですよね、お兄ちゃんイコールやっぱ友達だし、はいはいはい、お互いそういう関係でやっぱりやりますね、うん、もう一個ねちょっと時間が言っていいエピソード、はいはい、俺ね殺されそうになったことあって、佐々木耕也社長に、どういうことですか、じゃあ佐々木耕也社長はさ、はい、建設業の大きい会社の社長なんだけど、夏、はい、4年ぐらい前かな、はい、
まあ、現場でもっと前かな、5年ぐらい前かな、はい、現場一緒に出てて、はい、あのね機械あるじゃんユンボ、はい、あの方ユンボ乗ると飯食わせないスイッチ入っちゃって、スイッチ入っちゃうんですね、でも止まんないですね、35度とかあるから暑いですよね、路面温度暑いですよね、そう終わるまでこう一生懸命やんじゃん、はい、俺もやっぱ根性こう決めて、はいはいはい、で終わった後に、はい、もう社長と車運転して帰ろうと俺熱中症で倒れちゃって、あ、それで殺されそうになって それ大丈夫なんですか、俺大丈夫だ、もうだから普通に、はい、もう全然知らない土地で、はい、現場の近くの病院でこうブドウ糖を打って、あ、病院は行って、病院も行って普通に友達に電話したこう点滴の斜面とかと陽気だな、それ全然いい、仕事がスイッチ入っちゃうと仕事がもうすごい、はい、遊ぶときは遊ぶ、はい、もう仕事モードのときは仕事モード、うん、メリハリ、はい、そうそう、まあそんな社長ですけどね、今日ゲストで来てるんで、うん、よかったらみんな聞いてみてください、そうですね、この後、登場していただくんですけども、うん、楽しみです、うん、早くさん面識あるんですか、あ、僕ももちろん、あ、はい、あります、いろんなところ、まあ、現場とかのやっぱり行ったり来たりしてるんで、そっ、はい、かそっかそっか、うん、仕事ではもう一緒に今もなるし、仕事もね行ったり来たりしたり、なんかいろんな仕事をしてるんで、うんうんうん、外交とか、はい、あと、まあ、こういうやつでね、こういうなんか床のこのなんかインターロッキングとかそういうのとかね、はいはいはい、うん、そういうグレーチングとかそういう、あとはね道路の舗装とかああいうラインとかね、もう一番ね、うん、この何ですか、この生活に一番必需品な仕事のやつですからね、そうだね、インフラ関係、うんうん、そうですそうそうそう、でもそういう仕事の方がこういう番組のスポンサーについてるっていうのがもう面白いですもんね、そうですね、普通に考えたらなんか、うん、あんまりない業種の、そう、修業種交流みたいな、もうだから断られたことないよね、あんま怒られたこともない、確かにそうですね、2ついつも2つ返事、優しい、だうちの会社もねまだ12、3年ですけど、うん、お金がやっぱ最初の時ないじゃん、はいはい、お金がないけどその社長はねちょっと100万とか普通に200万とかなんかないっていうとポンって出すみたいな、かっこいい、そういうのもあったし、あと銀座行ってどうしても時計が欲しいとか、いやそれは意味わかんなすぎ結構衝動買いしますよね、ちょ、俺の財布の中に1000円ぐらいしかないのにはいはい、はい、ちょっと社長時計欲しいんだよねっつって、はい、時計なんか180万ぐらいのを、はい、社長ちょっとカード貸してくれるっつって社長のカードで勝手に買ってその場に隣にいんのに何も言わない、お兄さんでもそれやらんですよそれ大丈夫なんですか逆に、いや脅してるとかじゃないですか、大丈夫っていうか全部そうやってしてきたの、すごい、いやだからもうほら会社も今ほら落ち着いてるけど、うん、やっぱ全部何にも言わない、うんだけ、え、便乗したことありますか、いや僕はもうそんなもう恐れ、さすがに、さすがにそこはね、うん、ちゃんとしてる、さすがに、だからなんていうの、何を言ってもうんしか言わない、かっこいい、ちょっとなんかどこまで無茶やれるのか いや、無茶を言うし、これもそう、俺がお金ない時に、はい、これさ、全部でね、70万ぐらいするの、え、すごい、これ70万ぐらいするんだけど、うん、全部社長のカードだから、え、いや意味わかんないですもん、それでなんか当たり前にそれ、じゃあ普通にちょっと社長これ欲しいからっつってこれ欲しいから欲しいからちょっと金ないけどカード貸してっつっていや、すごい、で、パッてやって、はい、三浦、ちょっともうちょっとちゃんとお前、見た方がいいんじゃないとか、いや、もういいからいいからいいから欲しいからっつってそういう問題ですか、そこは大切なんです、で、後から、はい、社長に言われて、はい、いや、お前あれ買うんだったらなんかサービスぐらいつくからっつって、はい、で電話したら、はい、やっぱなんか7万ぐらいの女性用のブレスレットをくれて、はい、まあ、それをね、プレゼントしたことある、気にするところがそこなんそこなんだサブでなんかないんだ、社長はそういうところすごいお金持ちな考え方が関西人みたいな感じいいな、ちょっと本当に一緒に旅っていうかね、うん、遊びに行く時もいろいろあったけどさ、はい、面白いよ、でも十何年も一緒にいたらもうネタが尽きなそうですよね、いや尽きない、ね、だってあの京都行った時もそう、なんか飲み屋行ってさ、はいはい、でなんか 京都でなんか俺は現金派、社長はまあカード派みたいな感じで、二、はいはい、人ともなんか京都のクラブ行ったことないから、はいはい、ちょっと三浦、ちょっとどうするみたいな、じゃあ俺もちょっと行ってみたいみたいな、で銀座は行ったことあるけどさ、はいはい、どんなもんだかみたいな、で行って、でちょっといくら取られるんだ分かんないなみたいな、ドキドキするじゃん、で、まあ、カードはあるけど、はい、とりあえず三浦ちょっと現金持っていこうぜっつって、はい、
50万ぐらい持って行って、現金50万、そうそう持って行って、でカードとで普通に2人で飲んでて、やっぱもうお互い社長だしさ、こうこうなんなんつって、この中では雰囲気で大丈夫か大丈夫かみたいなあるわけよ。かわいい。だけどちょっと格好つけて、知らない土地ですからね。ヘネシーちょうだいみたいな。かっこいい。でヘネシーその知り合いの社長の紹介で行ったからさ、京都のね。でヘネシーちょうだいつって。ヘネシー2本目入って、やっぱみんなこれヘネシーやっぱ飲んだらヘネシー新しいの入れといた方がいいよなって、ヘネシー入れて、で帰りに社長も覚悟してたんだって、50、60万取られんじゃないかなって、そしたら別に27、28万って、まあまあ普通の、あれでそういうのも思い出だった。すごい。でもいいですね、いいことも悪いこともって感というか、そうそうそう、一緒にやんちゃしてきた感じ。楽しそう。でも辻ちゃんも今からね、佐々木社長来てくれるけど、ね、分かると思うわ。どういう人かすぐ分かる。人の良さがね、にじみ出てるから、うん、分かっていくと思う。楽しみです。そんなね、佐々木社長なんですけど、はい、登場していただきましょうか。そろそろ呼んじゃいますか。はい、本日のお待ちかねのゲストをお呼びしたいと思います。この番組のスポンサーでもある佐々木光也さんです。どうぞ。こんばんは。よろしくお願いします。ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。今日はありがとうございます。時間作ってもらって本日は本当にありがとうございます。今回のね、第記念すべき第1回目の、ゲストで佐々木光也さん、紹介していきたいと思います。もう今ね、ちょっと登場する前にいろいろエピソードを、はい、お聞きしましたけれども、すべて軽いエピソードだけどね、いっぱいあるからね。いっぱいあるうちの、まあ、一部をね、ちょっと聞かせていただきました。すべて実話ね、すごい実話、はい、社長に、僕から、ちょっと大事な質問させていただきたいんですけど、はい、これは聞いておきたいっていう質問があるんです。いやでもね、はい、私みたいに初めましての方でもこの魅力をね、ちゃんと伝えられるような質問を引き出してもらって、はい、ね、今回この番組を始めるにあたって、はい、うちのボスから、はい、スポンサー、こういう番組をやるっていうお話を聞いたときに、2つ返事でスポンサーになっていただいたっていうことを聞いていますけれども、はいはい、それはどういった、気持ちからというか、はい、どういった経緯があって、スポンサーになっていただいたんでしょうか。はい、まあ私とエンタの社長さんとはもう十数年の付き合いの中で、はい、本当は社長は芯があり男気があり、はい、本当人を裏切らない、私も大好きな一人である方なんですね。うん、その社長さんから若い方の夢を叶えたいと、うん、そしてこういった芸能プロダクションを立ち上げたいっていう話がありまして、私本当夢のある話大好きなんですね。うん、夢はもう叶うと思ってますし、だったら私も微力ながら応援してあげたいなっていう気持ちから、2つ返事でやりましょうって、はい、私でできることだったら応援しますっていうことで、はいはい、スタートしました。ありがとうございます。いい、ね、すごい信頼あるからこそなせるという、 そうですね、はい、その付き合いがあるから、はい、2つ返事っていう、まあ、分かっているからっていうことですよね。うん、お互いに人柄を分かってて、やりたいことも分かってて、熱量も気持ちの大きさとかもね、うんうん、多分分かっていると思うので、詳細をね聞かずにでも、うんうん、OK っていうことなんですよね。そうですね、うん、そうですよね。やっぱりね、うん、その辺はもう信頼で、はい、いい関係ですよね、本当に。ちょっと さっきの話じゃないけどさ、はい、今日社長時計してきたでしょ。カメラそこにあるカメラにちょっと上の方にこれが、これが東京駅にすごいキラキラしてる、かっこいい、すごい、もっともっと、うん、そのやばい、あそこのカメラちょうど、うん、すごいですよ。それがね、置き皿し、置き皿しなすごい。文字盤見えてる。全然わかんないね。置いてきたらダメです。絶対ダメです、これ。すごい。これ置いていっちゃダメです。絶対ダメです。絶対ダメです。もうだって見るからに高そうなんで。うん、ちょっと今ので手汗が出た。700万です。
ですよ。そんな持ったことないですよ、多分。今日、今一番緊張した。でも、いつもそうだよね。一緒になんかどっか銀座とか行くとさ、うん、俺がいきなりさ、うん、スイッチ入ってさ、社長、ちょっとカード貸してとかね、しょっちゅうあったよね。それ、信頼でやっちゃいけないですよ、本当。信頼しててもやっちゃダメ。ずっとなんかそんな感じだったの。ちょっとじゃあ今度2人で遊ぶときついていかせてもらって。ああ、全然全然。なんや、ハヤトさんは大丈夫です。なんやすごい。そうそうそう、まあ、ちょっと端折っちゃったけどね。そう、次のクエスチョンなんかあるんですか、ハヤトさん。 ありますよ、ありますよ。ね、あの社長にちょっと聞きたいんですけど、はい、社長が、はい、僕あのちょっと参考にしたいなっていうことあって、あの大体人に会ったら聞いてることがあるんですけど。参考？はい、ハヤトが、はい、人生の参考にしたい。そうそう、うんうん、人に会ったら聞きたいことがあるんですけど、うんうん、なんか人ってあの毎日こうリズムっていうか、うん、その人独特のリズムみたいなのがあると思うんです、うんうんうん、で社長がもしなんかあるとすればですけど、毎日やってるこうルーティーンとかあのもしあれば、あ、知りたい、ね、これは毎日やってるとか、あの特に変わったことがなくても毎日やってること、はい、これは欠かさずやってるとか、これは絶対毎日食べるとか飲むとか、うん、あの朝起きたら絶対牛乳飲むよとか、なんかそういうのあるじゃないですか。願かけみたいな。あ、そういうのも多分こもってるんで、なんか僕そういうの聞くの。ちょっと待って、はい、ごめんね、ちょっとつぼりそうになった。朝起きて牛乳飲んでるよとかさそんなルーティンいらねえだろ。朝飲んで、ね、それは別に験担ぎじゃなくてただの毎日。例えばだからさ、なんかあのパチンコ買ったからパンツを今日は履き替えないとか、そういうことが聞きたいの。それやばいっす、ね、また宝くじ買う前に。そうです、宝くじ買う前にこれするとか、買ったものをなんか別に毎日じゃなくてもね、毎月だったりとかなんか決めてることとか、うん、いや、個人的っていうあれではないんですけども、はい、まあ、やっぱり私も建設業なんで、うんうん、やっぱりね、私代表あるのも本当素晴らしい社員のおかげっていうところで、うん、やっぱりね、やっぱり建設業って危険作業も多いし、はいはい、ね、ちょっと前までは本当に熱中症とか、うん、今プラスコロナっていう時期なんで、うん、本当毎朝はやっぱりね、その従業員が無事に帰ってこれるようにっていう祈りからスタートしてますよね。あ、うん、すごいね、自分じゃなくて社員第一でちゃんと考えてる、うんうん、そうですね、それをこういう場で言えるっていうのがすごくないですか。本当に、うん、私絶対言います。やっぱ経営者としてお二人は私にとっては先輩になるので。あ、でもね、俺と佐々木さんはね、正直結構俺もね、人のために何かをやってあげるし、はいはいはい、やっぱ社長もそういうところあるからさ、うん、そういうのでやっぱ、うん、共有できるし、ね、うん、だ私も今の多分事業もそういうので始まってるんで、こう見習って将来的に私も700万の時計を中尾に置いていけるように。だから全然何をしたらこうなれるのかを知りたい。置く必要ないんだ、うん、置く別にたまたまそのエピソードなんかあったっけな。もっといっぱいあるんだけどさ、ありそうです。ちょっと言えないよね。ちょっともしかしてちょっと天然みたいなとこありますか。天然社長、はい、天然ないよ。天然ではなくて社長はね、怒らないけど、はいはい、怒る時が怖い。うん、あ、でも普段怒らない人に限って怒るって、ね、まあ、俺もそうなんだけど、うん、ね、何かあった時に、うん、男ってね、言い訳するじゃない。あ、うん、それがね、俺と社長は大嫌いで。現場職めっちゃ多くないですか、うん、そういう人。いやいや、だから例えば社長がやっぱね、そのスタッフを怒ってる時って、うん、なんか言い訳をしてる時に、俺はそんなこと聞いてんじゃねえんだよとかっていうのは、やっぱ一番嫌いなことがそこだから、うん、そういう上司が欲しかった。俺もそうだし、で例えばほら、前借りとかするのに、うん、なんか違う例え話ね。いや社長、ちょっとね、ここでね、こうなってね、こうなって、こうなったから、こうなって、こうなったって、こうなっちゃったから3万円貸してとか言うと、そんな過程はどうでもいいんで、いくら必要なんだって。そうなんでしょ、うん、でそういうこと、うん、そうですね、うん、男かっこいいですね。いやでもね、やっぱ男だからね、やっぱそうでしょ、うん、私でも過去の会社の時もう上司すらも全員言い訳軍団だったんで、うん、すごいいいな。組織的にもそうなってくる、ね、組織的にそんなんで、うん、まあだからそのほら言い訳しててもこういう、だから佐々木浩也っていう社長とか、俺みたいなその男エンタの三浦はじめっていう社長とか知り合ったらやっぱ少しでも治るんじゃない。
まあ、絶対そうですよ、やっぱ甘いとこにいれば優しい社長は優しいし、ちょっと一回前の会社のうちの上司たち全員そこに一席させたいですね。十分お腹いっぱいです潤ってる、この番組では、はい、タイトルの通り夢の扉って言って、はい、これからね、はい、夢を目指してる人、まあ、今、はい、まさにこう頑張ってる人とかを、はい、これからねどんどんお招きしていきたいと思う番組になってるんですけれども、うんうん、これ来てくれた方全員に聞いていきたいと思ってるんですけれども、はい、佐々木社長にもちょっとお尋ねしたいと思います、はい、佐々木社長の夢は何ですか、はいはい、私の夢はやっぱりねいくら経営者としてもこれ労働収入なんですね、はい、稼ごうと思えば時間がなくなる、はい、やっぱりこれからは不労収入、はい、権利収入、はい、やっぱり私はそこをもう一つの蛇口として今動いてるんですけども、はい、本当に素晴らしい仲間と海外行って、はい、終わりのない夏休み、はい、これしたいですね。これ叶うと思います。みんな行きましょうよ本当に、はい、連れてってください。叶います、ね、連れて行ってください。終わりのない夏休みや、ずっと夏休み、うん、最高ですよ。最高やね、夢、人類の夢ですよね、うん、やっぱそのほら分かりやすく言うとさ、はい、仕事忙しくてお金がある、はい、ね、うん、お金があるけど時間がない、うん、だそうじゃない、ね、うん、権利収入とかそういうところの蛇口が入ってくると、はいはい、時間が余ってる、うん、お金も安定した収入という権利収入が入ってくる。そしたら今言った終わりのない夏休み、うん、みんなそうだと思う。歩いてるだけで稼いでる人はいるわけですもんね。そうなんですよ、うん、そういうことなんですよ。特許とかね、そういうことです、ぜひね本当に終わりのない夏休みを迎えたい方は佐々木耕也まで学んでもらいたいですね、はい、いいですね、はい、建築系で特許取ったら大きそうですよね。でも一番建築じゃないからじゃないところ、うん、建築は建築でもちろん収入はあるけど、うんうん、まあ、僕もほら社長と一緒に同じようなことやってますけど、まあね、楽しいですよ、うん、まあ、楽しく働けてるうちはまあ全然、うん、ビジネスチャンスはどこにあるか分からないです、ね、本当にそうですそうです、うん、開拓してだから辻ちゃんもこの機会に社長と仲良くなっていろいろ仕事のことを聞いてみてください、ね、一応電気工事もできるんですけど資格は持ってるんで、よろしくお願いします、はい、床下が得意です床下が憧れやしね。そうなんです、高いところよりは床下、天井裏ちょっと大丈夫、今変なエロいこと考えたの。いや、考えないですね、まあ、床上とか考えたの。なんで床下の電気工事でエロいことになる。ちょっと床上とか思ったんじゃないの。とこ上手大丈夫です、大丈夫です大丈夫。なんかまだやっぱ緊張してるよね。いやいやいや、もうでも今日は落ち着いてる方じゃないですか。いや、ね、緊張してますよ、やっぱり先月までやってた、ね、番組とはまた違って、うん、今日からスタート、まあ、今日は逆にやっぱね、スポンサーの社長来てるから、うん、緊張してくれないとこもあるから、確かに適度な緊張、はい、そこら辺はやっぱなーなーじゃダメだと思うから、はい、緊張しますね、うん、いやでもありがたいですよ、はい、やっぱり第1回目に、はい、やっぱほらあんまこういうほらなんかメディアとかに、はい、出たくない人だから、うん、とかってやっぱね、はい、あと社長やっぱ一発目だしさ、はい、ちょっとまあ軽く話してよっつって、はい、無理くり連れてきたみたいなもんだからね、結構ね、ラッチラッチ、とんでもないです、はい、本当にありがたいです、はい、ありがとうございます、はい、で待ってる時からやっぱお二人は仲良さそうだなっていうのすごい感じたんで、うん、やっぱね、うん、やっぱね、いろんなこともあったし、うん、やっぱ細かいことで喧嘩になりそうなこともあったけど、やっぱお互いやっぱり生きてきた過程の中で、うん、こういうのは言ってよとかってもあるし、うんうんうん、やっぱ思いやりがあるし、俺も辛い時はなんか気づいてくれて電話くれて、うん、大丈夫かとかって言ってくれたりとか、はい、やっぱそういうのってさ、やっぱ友達だから気づいてくれたんだなとかって思うし、うん、だから俺の中でやっぱ佐々木耕也っていう存在はでかいんですよ、ね、はいはいはい、うん、やっぱ佐々木耕也良かったなとかと思うし、出会いでね、うんうん、だから今すごいなんかポジション的に楽な位置にいて、なんかいつもなんかほぼ毎日電話で喋るんじゃないかな、いまだに電話するんですか。じゃあひどい時なんか 5,6 回喋ってる、すごい、ね、私自分のあれですが、まあ、それ嫌なのに。もちろんさ、仕事のこともあるよ、はいはいはい、仕事のこともあるし、これから先のこともあるし、プライベートのこともあるけど、だいたい 5,6 回電話してね、すごいですね、うん、
じゃ愛し合ってるわけじゃないんだよ。たまたま電話はもちろんするよね。ありますあります。本当に。でも友情でもね、そね、お互いのこう熱い信頼関係のもとでこう成り立ってる。うん、いや逆に2日連絡なかったら心配になりますよ。逆に心配になっちゃうじゃないですか。いつもあるあるのかないと。本当にできてないんですかって思ってる人多分いっぱい。そうそう。できてないからね。男だからね、俺は。社長も男だから大丈夫だ。大丈夫だよ。いや話もね盛り上がってるんですけれども、うんうん、残念ながらねそろそろ。番組の終盤ということなんですけれども、うん、皆さん、どうでしょう。1回目の放送になりますけれども、いや、山中、なんかね、やっぱね、はい、俺辻ちゃんとも話せたし、はい、まあ、前回はほら、まあ、前回と今回は全然違いますけど、はい、まあ、隼人はもっともっと盛り上げて頑張っていってもらいたいし、うん、はい、やっぱほらこういう機会を与えてくれたスポンサーの社長も、はい、多分見てると思うし、で、まあ、もちろんね、僕たちほら企画集団って言われてますから、はいはい、いろんなほら宣伝とかもしてもらいたいしね、うん、はい、辻ちゃんもほら、ね、切磋琢磨してなんかね、どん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 こうなんか行ってもらいたいと思うし、俺はそういうの見てても、はい、なんかあの人事っていうかさ、嬉しいんですよね、はいはい、人が頑張ってこうなんかこう積み重ねて上がっていくとこを見ると、はい、あ、よかったじゃんって素直に喜べる、うんうん、そうですね、そう、ということで、あの簡単に端折っちゃいましたけど、企画集団ということ で、なんか報告あるんですよ。 あります。お、何ですか。告知になるんですけれども、告知、日曜日、今週あさってですね、日曜日の3日の日に、うん、朝の10時から、私、前回ちょっと企画で負けちゃいまして、うんうんうん、罰ゲームをすることになりました。何の企画でしたっけ、あの時。あれはね、演技対決。演技対決で、あの、まあ、あのエンタ所属の女の子が大阪にいるんですけど、はいはい、大阪に行った時に、はい、まあ、ちょっとヒロイン役をしてもらって、はい、セリフをみんな同じようにやる。なんかベンチに座ってですね、見ましたよ。何もしなかったですけど見ました。プロポーズするっていうシチュエーションで、じゃ辻ちゃんにね声かけようと思ったのよ、はいはいはい、でもちょっとダメだなと思って、なんかやっぱほらね、まあ、忙しい旅行の途中っていうのもあった。そう今度参加して、ぜひぜひ言ってください、うん、はい、それはね、それはね、あの僕罰ゲームになりまして、そう罰ゲームの内容が、うん、浅草雷門、日曜日浅草、うん、を、まあ、観光するんですけど、観光ちょっと恥ずかしい格好で、うん、そう、それは公開してないんですか。何でやるかは公開はしてんの。してます。全身タイツで。全身タイツで浅草超目立つ格好で、うん、そう、浅草2人で、2人 で, 2人で、そうです。あくまさんと、すごい、練り歩きます、浅草。やだー、見たい。で、まあ、ミッション課されてまして、これを買ってきなさい、これを食べなさいっていうミッションが、ね、3つあるので、それをクリアするまで、そうそう、浅草を、浅草ならではのやつ、ね、それを配信で見れるんですか。見れます、見れます、はい、ライブ配信します。見れます。何時頃から。10時からです。朝10時、はい、チェックするしか。まあ、緊急事態宣言は開けてるんで、ね、人の多さはちょっと多いと思いますけども、避けてね、ちゃんとソーシャルディスタンス、人の目線をね、痛いぐらい浴びながら、ね、ひょっとしたら辻ちゃんついてきてくれるんじゃないの。でも雷門の入り口、交番ありますもんね、うん、そこ捕まりそう。いやいや、心配。いやでもね、あのこの前なんかは、あの罰ゲーム俺もやったからね。やりました。そうですよね、全部 SNS でなんかチェックできてたんで、私も見ました。本当恥ずかしかったわ、高尾山。高尾山に登ったんですよね、うん、恥ずかしい格好で金で。全く知らない人、大学生とかに写真撮りますよ、ね、一緒に写真撮ってくださいとか言われて、ちょっとその気になりかけたけど、恥ずかしかったわ。この罰ゲームがどんな感じだったか、次回のね、ラジオで。あ、そうですね、そうですね、それもまたご報告したいと思います、はい、よろしくお願いします。興味ある方は ね、あの見てください、ね、で、この番組のこともツイッターになんかでね、告知したりとか、うん、お便りなんかもね、DM とかで、あの募集したりしてますんで、皆さんどしどしね、お待ちしております。次回のね、放送なんですけれども、第3金曜日ですね、10月15日の9時から、夜9時からです。またね、ここ渋谷クロス FM さんから、生放送となっておりますんで、また次回お会いしましょう、うん、男エンタの夢の扉、今回のゲストは佐々木光也さん、アシスタントは辻ルイスと、パーソナリティは隼人と絆でした。それではバイバイ。ありがとうございました。ありがとうございました。